皆さんこんにちは。今回は、2022年7月13日に発表があった、JR 北海道車両、キハ281系の引退です。同年の3月に定期運用を終了した、キハ283系に続いての運転終了。引退して欲しくない鉄道ファンもいると思いますが、出会いも別れも受け入れる時がある。それが人生。有鉄も旅で何度も乗っている思い出のある列車です。撮影できる時は撮影しようと思います。最後は今まで撮影したキハ283系の映像です。今回お見せするのはほんの一部です。